皆さんこんにちは。今回は神戸三宮駅から神戸空港までバーチャル案内をしていきたいと思います。関西には関西国際空港と伊丹国際空港、そしてこの神戸空港と、3つの主要な空港がありますけど、この神戸空港はその中でも一番小さいんで、あまり有名じゃないかもしれないんですけども、かなり利便性も良くてですね、神戸の人ならず、大阪の方も使われているというような、非常に便利な空港になっています。このポートライナーというのは運転手さんいなくて自動運転になっています。だからね、この前のこのお父さんがね、お子さんをこう一緒に見てましたけど、お子さんめちゃくちゃね興奮されてました。ぐわーって大きい声出してね、大きい声出すなって怒られてたんですけどね、多分僕もね興奮してめちゃくちゃ声を荒げてた子供をやったんじゃないかなというふうに思います。地方空港だとね、結構バスで 3-40分かかるっていうところも多い中、18分で中心地まで行けるという神戸空港は、非常に利便性高い空港じゃないかなと、私自身も思ってます。でこのまま、今から下の方ね、階段下っていきまして、空港ターミナルの方に入っていきたいと思います。もちろんポートライナーだけじゃなくてですね、タクシーとか、バスもありますんで、朝のビジネスの時間とかね、出張とかで来られたとしても、たくさん方法はありますんで、ご安心ください。ただ最近ちょっと大学とかがいっぱいこのポートアイランドというところにできた影響ですね、非常に混んでしまっているなという印象がありますね、このポートライナーの中が。ですからまたね、このポートライナーの量をちょっと増やすっていう話も、聞いたりなんかもしてます。そんなこんな言ってたら、もうこのね、すぐもう電車降りてから1分ぐらいですよ、もう簡単にもう空港のこの入り口にやってきました。もうこれ狭いですけどね、もうこの2つのドアだけです。ここはもう正面入り口という形です。このドアくぐってここから神戸空港に入ってきました。でちょっと引きでこうザーッと見たんですけどね、もう本当に簡単、もう ANA かスカイマークかっていう、このもうほぼ2択みたいな空港ですね。といってもですね、スカイマークのほとんどなんですね、この時間表を見ていただければわかるんですけども、もうスカイマークの帝国みたいな感じですね、もうほぼスカイマーク専用空港みたいな感じになってきてるというような感じです。で入って右手がスカイマーク側で、左手が ANA 側の、カウンターとなってまして、この正面が出発のゲートです。スカイマークは定時運行率というので3年連続ナンバーワンになってますから、非常に時間的にも、信頼できますし、いい航空会社だなと思います。ここ今2階なんですけど、2階ではあまりレストランとかありませんから、上の、階に行きたいなと思います。入ってきてこのガラス割れて、滑走路がよく見えます。でスカイマークも止まってます。でこの右手にあるのが神戸洋食キッチン、そしてその右手には讃岐うどん屋さんがあります。正直ご飯をしっかり食べようと思えばですね、もうこの2店舗のみぐらいになりますんで、もしもうちょっとゆっくりしたいとか、いろんな種類を食べたいなっていう方は、できれば三宮の段階で食べておくとか、もしくはちょっと三宮に移動してから食べるっていうようなことをされた方がいいかもしれません。でここは上島コーヒーがあります。ここ喫茶店ですから、ここで時間潰すこともできますね。で神戸空港は4階に展望デッキというのがありますから、ちょっと1回行ってみたいなと思います。とは言ってもですね、そこまで便数が多くないので、これちゃんと確認してからね、飛行機は離陸あるかなとか、着陸する飛行機あるかな、行かへんかったらですね、もうただの暑い屋上にさらされるだけになりますからね、一応ちょっとチェックしてから行ってくださいと言おうと思ってたんですけどね、僕ちょうど行った時たまたま離陸は見れましたね。これ運使い切ったんちゃうかなと思ってます。でちょうど180度逆を向いてみました。この海を挟んだ先が三宮になってます。で今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。